皆さんこんにちは、鹿児島に出て塩にいだの田中です。感謝ということで、今日はですね、何をするかと言いますと、ウォーキングサッカーを皆さんにご紹介していければなというふうに思ってるんで、僕よりウォーキングサッカーに詳しい三つ留吉明君に来てもらいました。三つ留です、よろしくお願いします。はい、もともとユナイテッドの選手でゴールキーパーしてくれてたんですけど、ウォーキングサッカーっていうのは、はい、イギリスで生まれまして、現在900以上のクラブがイギリスにあるクラブ登録を進出した状況になっています。ウォーキングサッカーの魅力としてはですね、誰しもができるスポーツになっております。老若男女問わず体への負担も少ないため、高齢者の方だったりとか障害がある方もプレーできるようになってますので、誰でも健康維持のためにプレーできるのがすごくいい魅力となっています。スペイン代表の一流のサッカー選手たちも練習に取り入れたりとか。プロが、はい、トップオブトップの方々もウォーキングサッカーに来ます。すごいね、誰でもできるって言ったのがウォーキングサッカーの魅力になっています。今日はですね、ウォーキングサッカーの方をやっていこうと思うんですけど、自分たちがやりやすいルールでやってもらうっていうのが今ウォーキングサッカーなんですけど、はい、基本的なルールをご説明していきたいと思います。ルールの方はこちら。我々鹿児島ユナイテッド FC、 J リーグのチームじゃないですか。タイトルパートナー明治安田生命さんのウォーキングアプリっていうのがあるんですけど、ウォーキングサッカーで実際どれぐらい歩数を歩いてるのかっていうのも検証していきたいと思うんで、皆さんの今現時点の歩数、日傘が2736、はい、2736、はい、よくウォーキングもされてらっしゃいます。で、次竹宮さんが495歩、家から一歩も出ないという日もあるような、方ですけど、どれぐらいウォーキングサッカーで歩くのか。そして、そちらまでユナイテッド FC の選手でした富成君、意外と歩いてない305歩、これがどれぐらい変化していくのか楽しみですね。はい、次宮脇さん、よくウォーキングされますよね。はい、2088、はい、これがどれぐらい変化していくのかっていうのも同時に検証していきたいと思います。それではキックオフでいこう。せーの、キックオフ。違う、せーの、キックオフ。せーの、キックオフ。キックトゥザフューチャー、掴み取れ夢を。あ、
ていうのがミスなんで。もどかしい感じが、もどかしい、かけたくなるっていう、楽しい、超楽しいですよね、すごい楽しい、見てても面白いから。オーケー、キーパー出てました今。あキーパーは、全然ルール聞いてないやはい、ということで J リーグのタイトルパートナーでもありますメジアサステメンさんのウォーキングアプリの検証結果を発表していきたいと思います。じゃあまずは小宮さん、どうぞ。1902です。ということはプラス1900ぐらい1900歩。じゃあ小宮さん、お願いします。2507歩です。ということは2200歩。14分で2200歩。じゃあ宮さん、何歩増えた？1800。あ、じゃあ2000歩くらいいったってことか。みんな大体はあんまり運動しない人でもウォーキングサッカーならということで、はい、777歩。え、最初は？最初が300歩ぐらい。ってことは400歩。歩いてない。なぜかと言いますと、キーパーしてました後半。
そりゃ行かないわっていう感じですけど、キーパーでも400歩近く歩けるということなんで、今日やってみての感想を一言お願いします。はい、今日はな僕にもできました。ぜひ皆さんも楽しんでください。ありがとうございます。トミちゃんはウォーキングサッカーって初めてどうでした？帰り運動量あって、また向かいって楽しかった。いや素晴らしい。宮城さんお願いします。どうでした？楽しかったです。すごくみんなと協力してできるので、できるんですけど、またやりながらどんどんしていきたいです。ありがとうございます。ミツどうでしたか、やってみて。すごく魔法的にアプリでも、歩数が稼げたり、あとその歩数がやはりこう健康維持とか健康増進とかにつながると思うので、すごくいいなと思いました。また女性の方もね、ゴールを決めたりとか、男性と同じようにプレーできたので、そこも本当にこうみんなでプレーできて、すごく良かったのかなと思います。今後も鹿児島にやれて FC では、ホーム戦の前にウォーキングサッカー教室を開いたりとか、ミアレットゾーンでの大会を開いたりしていきたいと思いますので、皆さんもウォーキングサッカーをプレーして、より新しいまたサッカーの楽しみ方を共有していければいいかなと思いますので、ぜひまたウォーキングサッカーの方もよろしくお願いいたします。